片岡です。今日はですね、栗のお菓子を作ってみたいと思います。栗を使った和菓子はいっぱいありますね。栗蒸し羊羹を代表に、栗イカの子、栗おこわ、栗おはぎ、浮島とか羊羹とか、栗で作ったものたくさんあります。そのうちの一つですね、今日はですね、練り切りで山栗を作ってみたいと思います。はい、練り切りの重さですね、これ生水色の練り切りです。生水を練り切りにしたものですね。これが 16g で、中のあんこ、これ栗あんです。これが 20g ですね。そして、ケシの実適量です。はい、ではいきましょう。まずですね、練り切りあんを潰して、栗あんを包みますね。はい、そしてですね、そして卵型ですね。卵型で、上の方をちょっと押しますね。そして先端をね、つまみます。はい、そして、ちょっと水湿らせてですね、はい、そしてケシの実に入れます。はい、これで山栗の完成です。ありがとうございました。